気をつけてね。ダメ、そうね。ダメって言ったらやめるんだから最初からやらないでよ。ほら。はい、どうぞ。出てきて、出てきて。ねえ、中にいるの？じゃあさようなら。出てきて。美味しいね。上手。ただいま。白桃カルピスなんですけど、業務用で1リットル入ってて500円ちょっとなのですごいお得です。業務スーパー行ったらぜひチェックしてみてください。バスケット2つ買ってきました。
ですね、オーブンレンジを夫の職場の方からいただきまして、今まで使っていた電子レンジが2005年製だったので8年分新しいものに変わりました。これもらってきたマグロか。どうぞ。食べ方が可愛いね。一生懸命むちゃむちゃしてる。落としちゃった。いただきます。いやこれはねうまい。美味しい。マジで。あー、美味しいね。やっぱりこの味付けがすごく美味しい。うん。これ好きだもんね。久しぶりだねこれ。これと同時にやっぱさ美味しくないと言われてるお茶。うん。お前これもあれだろ。いやいいっす。いいっす。いっぱい食べたでしょ。いっぱい食べたでしょ。ね。なんで尻尾振るの。いっぱい食べた。もうね、もうないないだよ。もうあげれない。おしまいです。
じゅにごまめのお尻みたい。美味しそうだね。いただきます。どうぞ。太陽も上げて、太陽も上げて、そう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 、上手。上手になったね。太陽も上げて、そう。何できた。いってらっしゃい。鍵持ってね。はい。笑ってんの。かゆよし。よし、食べましょう。いただきます。いたうん、お肉が美味しいね。うん。
明日来られる公園の横通ってこう右曲がるじゃない。おいしい。どこで買ったんだろあよう。わー、たまらん。結構でっかいなこれ。またこれの方は甘めの分はトマトとかぼちゃとささみです。美味しそう。美味しいね。いただきます。最高だ。こまめかぼちゃ。初だよ。でも暑い日に暑いものを食べるっていうのがまたいいね。美味しいナス最高。次が建設現場みたいなごちそうさまでした。どうしたの？遊び来た？またお裁縫を少し進めました。
胴体のところがすごくぎゅうぎゅうだったので、一緒についていたリードの紐を少し切って幅を広げてあげました。もう片側は調整ができるようにゴムを追加で購入してマジックテープでつけられるようにしてみたいなと考えてます。リードはここですね。リードが張らない、負担がかからないところをカットしたつもりではいるんですけれども、それでもちぎれたら怖いので表裏がっつりと縫い直しました。じゃあ今日のお裁縫ここまでにして七夕ご飯用意したいと思います。こっちの茶色い。気をつけて。こんな感じに仕上がりました。お、夏っぽくてさっぱりだね。うん。いいね。はい。美味しそう。いただきます。美味しい。うん。あー、美味しい。うん。頑張れ頑張れ。いきますよ。はーい。うわー。動いてるよ、こまめ。ひよこさんは、あ、ぷにゅぷにゅ気持ちいい。